皆さんこんにちは。リムルダル編パート4いきたいと思います。前回赤の扉をね手に入れて、まあ後半戦といった感じかな。これからね、まだ前半ギリギリ前半なのかもしれませんが、頑張っていきましょう。患者たちがなかなか感知しないだろう。それってやっぱ水のせいなんじゃないかって思って、患者たちの体に良さそうなもっと綺麗な水をどこにか作れないかな。で浄化の噴水かな。あ、来た、浄化の噴水。中に取った水をきれいにする噴水。水の中に置いて使う。まあ、とりあえず先にですね、赤の扉行ってえな、この野郎。行きましょうか。患者様はプラス2名ですね。あとは、浄化の噴水にですね、密林の葉という素材が必要なので、そいつもちょっと取っていきたいと思います。ここに置いておこう。さあ、赤の扉の先はね、密林地帯なんですよね。さあ、これが必要。密林の葉を取って、プラス患者様をちょっと、捕獲しに行きたいと思います。さあ、まず、透明の敵がここにいるんだよな。敵というか、患者様が。まず、メーダーを倒していきましょう。コンボで倒せるかな？全然減らねえ。やばい。倒せるか、これ。結構時間かかっちゃいそうだけど。やばい。思った以上に時間がかかってる。減りが少なすぎる。倒せないわけじゃないんだろうけど。ちょっと武器も欲しいですね。新しい武器ね。よし。まあ、倒したけど。さあ、これ取っていこう。宝箱には古い紙片が入っていた。古い紙片に文字が綴られている。人間が竜王に物を作る力を奪われてからどれくらいの年月が経つだろう。いつの日か現れるとされているビルダーのためにここに失われた農業の記録を残す。これがあれですね、元老のじっちゃんから頼まれたクエスト。私は探求者タルバ、伝説のビルダーよ。この世界に再び光を。さあ、これで農業の記録を取ってくることができた。熊で、あ、ってことは患者様はこっちにいなかったのだ。ミスったな。まあいっか。どっちにしろこれもやんなきゃいけないので。さあ、大豆の芽、豆も植えることができていく。種も、貴重な食材がどんどん出てきたね。ハートの種。よし、来た。錆びた金属。これを手に入れることによって、さあ来た、木の扉と、さあ草花スコップ。植物を採取することができる。鉄物をひらめいていく。そして、だけか。まずはこんだけか。ちょっとね、装備もね、強くしていかんといけないからな。あ、ここに一人いたか。これか。助けてって言ってんな。こいつらちょっと今の段階だと強いんだよな。倒せますかね。あ、斧使えば。全然いける。やばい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 。あぶねえ。2は危なすぎる、ちょっと。よし、お化けはもう無視でいいや。で、ここを。私はヘイザン。ここをさまよっていたら人面獣に捕まってな。ダメだ、私お腹減りすぎて変になる。この下に埋まってると。一球目ぼっちがかわいそうすぎる。いたいた、担ぐ。よし、まず一人、回収。さあ、とりあえず、元老のじっちゃんのクエストと患者様一人連れてくることができましたね。まずはこいつを、ヘイザンさんをここに寝させてあげて。なんて言ってるこれ。イワシの炭焼き。またなんか豪華なものねだってきてからに。あ、雑魚が生き返った。麻痺花のとこでね、麻痺ってた雑魚くんが起きましたね。おう、藤尾、農業の記録を見つけてきてくれたのじゃな。どれ、早速わしに見せてくれ。ほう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 。なるほど、太古の人々はこのようにして酒松を育てておったのか。探検者たればなる人物は、人間が完全にその文明を失う前に、人間たちの営みを後世に伝えようとしたリムルダールの学者であったらしい。彼の記述によれば、このリムルダールの遥か南の地に、かつて聖なる祠と呼ばれた聖地があったらしい。これもね、ドラクエ1オマージュですよね、完全に。聖なる祠そのものは、竜王軍に破壊されて今は跡形もないが、その跡地に生命の力を宿す世界樹が立っておるそうじゃ。世界樹か。記録はここまでじゃが、よく調べれば、病を根絶する方法もわかるかもしれぬの。ひとまずよくやったぞ、藤尾。よし、これで農業ができるようになるんで、食料がね、安定しますよね、確実に。さ、次は町の中に早速畑を作り、作物を育ててみるか。農業の記録を見たところ、畑に植える作物の種は、調合壺で加工ができるそうじゃ。熊手を使えば土が掘り起こせる。地面を耕せばそこに種を植えることができる。うん。ここにわしが書いた麦を作る。農園の設計図がある。麦をまず作るのか。はいはい。農業の目覚め。忙しい。やることが。なんかさっきなんだかんだ1日経っちゃったからな。急がないとな。
で、前回も確かそうだったと思うんだけど、この辺に私農園作ったんですよね。ここに作っちゃっていいかな。先に農園作る前にですね、できることやっていこう。新しく作れるものがすごく増えてますんで、とりあえず、レンガ料理台を作ってあげようか。ノリン君のクエストだね。さあ来た。レンガ料理台を作って、とりあえず、そうだな。ここに置いてあげようかな。さあ来た。レンガキッチン。うひょー。レンガ料理台を作ってくれたんだな。うん。イケてるキッチン。赤い扉の先は貴重な魚の宝庫。鮭やマグロが釣れる。うん。魚料理が増えていくと。実は病気が治った町のみんなとすげえ武器の作り方を考えていて。ヘルコンドルを倒すための武器。あ、もうここから来るんですね。この武器作りの話が。はいはい。魚食って頭が良くなれたらと思ってたんだ。うん。さあ、もう本当に話もだんだん先に進んできたな。あ、来た来た。草花スコップが仕立てられて作れますんで、これをまず作っていこう。植物をね、壊さずに、採取することができます。そして、鉄の剣。やっと新しい武器が作れますね。攻撃力26。だいぶ上がるね。一気に鉄装備を、作っといて。プラス、鉄の斧もいきましょうか。さあ、ビルド武器ですね。砂利石が足んない。あー、これ使ったのか。ちょっとこれは予想外でした。砂利石ちょっと採取してこないとまずいな。ということで、噴水の前にまずは畑作っちゃった方が良さそうですね。この流れだと。さあ、土20個、畑が13個、これ耕した土ってことかな。で、木の柵18の小麦粉、じゃがいも3、階段が2と豆ですね、いきます。さて、ここまでできたら、あとは、畑の部分にですね、熊手をかけてあげます。耕してあげる。これ土が柔らかくなるんで、よし、耕し終わった。あとは作物を植えていくのみだな。小麦って俺持ってたっけ。やばい、さっき回収してくればよかったな。小麦、じゃがいもが3つと、豆、5つね。はい、いけます。はいはい。で、ここで、種を作っていく。まずは種にしていってあげないといけないということで。豆の種を5個。と、じゃがいもが3つかな。あ、作りました。ちょっと小麦がね、まだ足んないんで、また採取しに行かないといけないんですけど、そしたらとりあえずじゃがいもを真ん中から植えていこうか。さあ来た。こんな感じ。で、右側に大豆を5つ植えていきましょう。2、3、4。あとは小麦を採取してくれば OK かな。じゃあちょっと砂利石と、小麦だけ採取してくるんで、しばらくお待ちください。あ、ここになんか誰か倒れてたわ。この人もか。ここにいたんだね。なんかコンパス出てなかった、さっき。石炭、赤い油、ジュガイモ5個で作れます。ので、作ってあげよう。美味しそうだな。なんなら俺が食べたいよ。さあ、使ってあげて。さあ、また一晩寝かせてあげましょうか。そして小麦をね、5つ以上採取してきましたので、まずは、小麦の種を作ってあげようかね。ほんとコスパがいいですよね。小麦2個使うだけで種が6個で手に入れられるっていう。で、ここ植えちゃえばね、それ以上に収穫できますからね。本当にビルダーズの農業はコスパが良すぎる。さあ、これで農園が作れましたね、ということで。なんならもう育ってますね、小麦以外の。さあ、不祥品の方は。戻ってきてますね。確か2日ぐらい置けば、最初できるんだっけ。さあ、農園完成。ところで農夫城。お主はどのようにして旅の扉なるものを手に入れておるのじゃ。いやな、以前話したであろう。聖なる祠の跡地に立つという世界中のこと。生命の力を宿す世界中であれば、病を根絶する薬の原料も得られる気がしての。しかし今の我々ではまだその地に行くことはできぬということか。竜王軍バトルを挟まないとダメだよ、ゲンドワさん。あいつら勝手に落としてくれるから。さあ、種も5個ありがたいですね。もらっておいて。さあ、あとは浄化の噴水、ケイシーちゃんのクエストですな。あった、作れますね。砂利石持ってきたんで。これ作っちゃいましょう。キン。さあ、これで綺麗な水を作ることができるようになります。あ、こいつをここに置けばいいかな。さあ、水汲み室になったということで。さあ、すごく綺麗な水、浄化の噴水を置いてくれたんだね。ありがとう、不二雄。こんな綺麗な水、病気で死んだじいちゃんにも飲ませたかったよ。うん、綺麗な水があれば美味しい料理が作れる。また病気が治らない患者にだって役立つはずさ。それはそうと、不二雄、あんたに血を伝えておくよ。実は、あたいの病が治った患者たちって、ちょっとした武器のアイディア。うん。ヘルコンドルね。ノリも言ってましたね。
ちょっとこの綺麗な水も汲んでおきましょうかね。いや、噴水の音いいですね、これね。そしたらば、患者様治さないと次に進まない感じなのかな。じゃあまた今度一日時間が必要ということで、リムルダル編、本当に時間配分難しいね。マジで難しいですね。ちょっとこの時間使って魚を採取してあげますかね。多分鮭とかマグロが必要になってくると思うんで。長靴？なんだこれ。初めてだな、長靴は。俺、確か1回目の配信の時でも手に入れてなかった気がする。ダメだ、魚が全く釣れない。さあ来た、鮭。いつの間にかなんか観客すらいいんだけど。さあ、VR ベースをひらめいていきます。お腹いっぱいになる、来たね。いいね。守備力曲がると。強すぎる。鮭のムニエルは作っといたんで、これを使っていきましょう。あと1回ありますね。もう1日ちょっとだから時間が出てきましたと。バゲット作っていくか。お、パンとカゴをひらめいていく飾り家具ですね。使っていって。よし、これだと2人は1日で多分いけると思うんだけどな。どうだろう。こっちの人がちょっと怪しい。そして、あ、これもう、鳴ってますよね。これ、採取しちゃっていいかな。わあ、いっぱい来た。すごい。コスパ良すぎだよね、これ。本当にいつも思うけど。さあ、すごい数の豆が手に入りました。何個入ったかな、今。もう豆40個あるからね。なんだかんだ。そんなに、集めようとして集めてるわけじゃないんだけど、もう40個いきました。じゃがいもも9個あるし、小麦には6個ですね。結構使ってるんだけどね、小麦もね。バゲット作ったりとか、種芋にしたりとか、種にしたりとかしてるんですけどね。さあ、そういうことで、あと1日ね、また時間ができましたんで、また退社していこう、いろいろ。チャレンジのやつね、まだやってないんですよ。で、赤の扉まで来たんで、もしかしたらできるかもしんないんで、ちょっとそれもね、調べていきます。赤の扉関連だとスライムの王冠はもうできるかもしれない。北の方にあるスライムの形をした場所で釣り竿を使った時キングスライムが、出ることがあるみたいなので、そいつを倒せばスライムの王冠が手に入るみたいなんで、ちょっとこれもやっていこうか。あ、これですね。上から見た時にこのスライムの形になってる池、これだわ。本当はね、これね、クリア後にじっくりやるのがいいんだって。本当に出現確率が低いんで。ただちょっと引けるかな、運よく。ただのスライムが来たな。ベス。あ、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 来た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 。3回目で来たんだけど。マジで、めちゃくちゃついてんのかな、これ。よし、倒していこう、もう。ちゃちゃっと終わらせちゃおう。硬いらしいからね、鉄の剣作っててよかったな。よいしょ。でかいな、そして。いけいけ、もうちょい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 、避けて、いてえ、危ねえ。さすがにここで死にたくはない。回復をして、よし、もうちょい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 、いけ、キレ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 、いけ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 、よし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 、やったー。すごい出現確率低いらしいんだけど、これで結構大変なチャレンジの1個は終了ということで、よし、1個達成、おめでとう。なんだらもう一個チャレンジやっちゃいて。ミスった。チャレンジやっちゃってもいいかな。青の扉でね、一個できるのって、廃墟の屋根をね、直すってやつ。それもできるらしいんで、この時間使ってやっちゃっても正直いいんですよね。さあ、これですとね、廃墟の屋根が壊れてるんで、まずは、あぶね、なんかいいんだけど、こっちに渡って、あ、ゲットやー。さあ、気を取り直していこう。もう渡っちゃう。危ない、メラ打たれる前に渡ってあげて。あ、宝箱に古い紙片が入っていた。おう、俺が最後の仕事を決めた仕事と決めたこの屋敷の屋根修理もついに完成できなかった。依頼主はとっくに病気で死んで、俺も同じ病気で間もなく死ぬだろう。この屋根屋根を修理したってきっと何の意味もねえ。だが俺は職人の最後のものづくりとしてこの屋根の修理を完成させたかったんだ。もしこの紙を読む者が石を引き継ぎ屋根の修理を完成させてくれたら嬉しく思う。さあ、屋根、天板、2個、斜め板、10個、出っ張り角、5個、引っ込み角、なるほど、これをうまく作っておくわけだな。キメラ邪魔だな、もう落ちたくないからな、もうまずやめてくれよ。まずは屋根からやっちゃうか、比較的安全そうな。これが天板ですよね。ここに2個つけてあげて、
で、次がこっちやっちゃうか。斜め板かな。斜め結構多めですね。10個あるので気をつけていこう。ここ怖え。夜のこの作業マジ怖いな。ここはなんだ、よくわかんない。出っ張りなのかな。とりあえず斜めっぽいとこからまず埋めていこう。あと5個。1、2、3。ん？あと1箇所ある。あぶねえ。お化け消えなさい。あ、これか。1箇所。そして朝になったらちょうど。さあ、ちょっとここもちゃちゃっと終わらせていきたい。出っ張り角を5個、まずつけていこうか。これでいいんかな。あ、なんかちょっと違う気もするけど。今のでいいのかな。これちょっと。すごい、グキってなってるけど、大丈夫か。で、あ、空腹。キノコ食べとくか。ここも出っ張りだね。なんか違う気がするけど。大丈夫か。多分これが引っ込みじゃないかなって思うんですけど。どうですかね。OK。大丈夫か本当に。クリア認定されなかったらちょっと悔しいんですけど。あ、いいんだ、これで。なんか変な方向向いててもこれでいいんだね。優しくてよかった。宝箱に古い紙片が入っていた。これを読んでる奴はきっと俺の最後の仕事を完成させてくれたやつだろう。誰かは知らぬが感謝する。俺に、この、俺の役人だ、役人じゃねえよ。職人魂を受け取ってくれ。さあ、屋根、天板ひらめていく。すげえ、これで屋根が作れるようになったわけだね。出っ張りかと。なんなら拠点で家が作れるわけじゃん、これ。すごいな。さあ、OK。とりあえずこれで、二つ目のチャレンジもできたということで、あとは30日以内にクリアすればいいんかな。さあ、頑張っていきましょう。さあ、そして、患者二人、もりもりサラダとプイヤベースをあげましょう。さあ、やっぱりカニが大事でしたね、結構ね。もりもりサラダで茹でガニ使うらしい。さあ、こっちにサラダ、OK。で、残りブイヤベースを使ってあげれば。よし、あとはこれで一晩寝れば終わるかな。長い。とりあえず長い。13日。まだ15日になってないだけちょっと心理的には楽なんですけど。長いね、本当に。何やってんのそんなとこで。なんか10人少ないなと思ったらなんかこんなとこでハマってんだけど。エルちゃん終わった？あ、やった、終わったわ。これでいいのか。じゃあもう1日待つ必要なかった。なんでこんなとこハマってんだ、お前たちはもう。さあ、元老様の見立てによれば、回復した患者様は飢餓の病だった。この病が治したのも、不二雄様が栄養価の高い食事を作ってくださったから。まあね、大変だったよ、外集め。しかし、以前の患者様は未だに眠ったまま、病の原因もその治療法も分かってはいません。なすすべがないと。かゆうまたちの人たちですね。おう、この力病をなくせるのなら、私は自分の身などどうなっても構いません。神よ。もしもそこにおったなら、どうか患者様をお救いください。ゲホゲホ。お、これは、何やら嫌な予感がしますな。ちょっとここ、後で埋めとかないとな。結構これめんどくさいですね。話しかけたい人に話しかけられないのすごいだるいんで。後で埋めとくか。ヘリコンドラの軍勢が迫ってきている。さあ。戦っていこう。よし、やっとこれで一段落だな。これ倒せば新しい拠点、旅の扉が手に入るわけですね。頑張っていきましょう。さあ来たな、ヘルコンドル。人面獣をまず私が倒していっていいんじゃないか、これ。鉄の剣がまず強すぎるんで。さあ、まずでも2体しか来てないからみんなでタコ殴りしていくか。よいしょ、回転切りも挟んで。あ、強すぎる。めちゃくちゃ強すぎる。よいしょ。お、枯れ木を取ってましたね。一回も取ってなかったんだけど。お、さあ回転切り強い。みんなのその援護が地味に役に立っている。砂利石取ったおかげかな。小石を投げるようになりましたね。さあ、腐った死体軍団、こいつらもやっちゃってくれ。小石で、さあ5体ね。まず1体。元老様って言ってる。なんだこいつら、嫌な予感しかしない。元老様倒すたび元老の名前を叫んでいくゾンビ、一体何があったんでしょうかね。さあ、気になるところですけども。さあ、隊長、来ましたか。人面獣の、臭そうな色してるバージョン。でかいですね。さあ、みんな小石頼むよ、小石。ひたすら投げてくれ。避けて。
ホエミうざいな。よいしょ、まだ倒したけども。よかったよかった。回復してくる敵うざいっすよね。ほんと卑怯な真似しやがって。さあ、薬草5個。ありがとうございます。誰だ？誰だ？誰がここに希望を振りまいている？俺です。すいません。僕です。希望の種を振りまいていきます。さあ、そしたら、あれ？誰と話せばいい？みんな拍手してるだけ？寝るのが一番。一晩眠ると。まあ確かに、行き詰まった時は寝るのが一番かもね。また一日経っちゃうじゃん、無駄に。ね、リムルタらへんほんとむずくね。また一日経っちゃうじゃないか。いやー、寝るのか。くそ、この一日。もったいないけど、あと半分ありますからね。うん。で、あれ？そういえば、緑の石板来てないな。新しい扉が来てないですな。なんか夜まで何もできないらしいね、これ。旅の扉見るの入れないらしいので、ちょっと待つしかないということで。そしたらあれだな、この時間使って拠点レベル上げちゃった方がいいかもしれないですよね。とりあえずあの物置小屋、ノリンくんの部屋を、ノリンくん専用にしてあげよう、まずは。この1畳半の部屋ですね。ここをまずノリンの部屋にしちゃおう。さあ、個室作って300ポイント稼いでいく。で、ここに、ノリンの部屋にしてあげて、よし、これでここが、ノリン専用スペースになりましたね。いやー、羨ましい部屋。まあ、僕とエルちゃんの部屋にしてあげよう。ここね、元老魔のじっちゃんがちゃっかり使ってんすよね。さあ、初めての2人部屋にしてあげて、おこれでもう行っちゃったわ。レベル4。いいですね。で、ここを、私と、エルちゃんでいいでしょう。よし、オッケー。しょうがない。なんか夜になっても何も始まんないので寝るしかないな。寝ちゃいますか。そうだ、夢イベントね。そういえばそうだった。あ、夢イベントじゃねえ。そうだ。そうだそうだ。トラウマイベントが起きるんだった。ああ、不条様。患者様が。患者様の様子が。ああ。そうだ、これがあったからか。私と共に元老様の時に行ってください。そうだ、これがあったな。忘れていた。リムルダーといえばこのイベント。うむ、やはり患者たちに何か起きておるじゃんな。不条、そしてエルよ。患者を見る前に心得てほしいことがある。もしも患者たちに異変があれば、自分の身を守ることだけ考えるのじゃぞ。元老様、それはつまりどういうことです？何かお心当たりでも。話は後にしよう。一刻も早く患者の元に行かねばならん。さあ、共に患者の元に向かおうぞ。準備は良いか。竜王軍バトルの時からちょっと嫌な予感はしてましたけどね。ほら見てこれ。あはは、藤王さんじゃないですか。それにエルさん、元老和さんも。あはは。ケン様、ケン様、大丈夫ですか？何があったのです？ウルス様の言っていた通りでした。疑った僕が間違っていたんです。僕は死を乗り越えられた。こうして生を超越できたんです。まずい、下がってお礼える。うしゃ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 。まあまあまあ、そうですよね。もうトラウマイベント来たわ。これやんなきゃいけないんだよ。リムルダル編は。子供が見たら泣いてそうな。ちょっと嫌な予感はしてましたよね。敵の中に、元老様って言いながらやれていく敵が、腐った死体がね、いたもんな。これをかける3人か。エリー様、お方がわかりますか？エルです。どうかどうか。エル。はい、私です。エリー様、しっかりしてください。エル、レル、レル。レル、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 レル。あれ、家教員なんだよ、それは。俺は家教員なんだよな。バリバリ。あ、ちょっと家教員倒していくか。ちょっとベッドがあって倒しにくいんですよね、ここね。部屋の中でやんなきゃいけないっていうのが。さあ、何回か患者切ったような気もするけど。イルマ様どうされたのです？どこが苦しいのです？一体何が？虫が、虫が頭に入ってくる！あ、かゆうま。バイオハザードネタ。ちょっと似てましたね、今。さあ、
これ辛いよな、倒さなきゃいけないの。どうしようもねということで。いやー辛い。エルちゃんと同じ気持ちですね。1回目の時ほどダメージはないけど、うん、こうなるって分かってたから名前すら覚えてなかったけど、辛いですね。でもまだちょっと辛いですね。その夜、町の人々はただならぬ不安と恐れの中で眠りについた。暗く沈んだ静かな夜の闇の中に、エルのすすり泣く声だけがいつまでも響いていた。そして夜が明けた。あ、でも無駄に一日使ってくれなかっただけでもまだいいや。ね、ちゃんと夜にイベントが起きたので。これが13日目かな。あ、ね、あ、やばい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 。間違って寝ちゃったよ。やばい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 。ここは大きなトラップだな。これ何日目 ?15 日目。ちょっとこれ、そうだな。この1日が命取りになるかどうか、ちょっとやり直しもできるようにセーブデータ別で分けときましょう。さあ、まずは、元気になったこの2人だな。エイザン。よかった。どうやら死なずに済んだみたいだな。病室の他の患者たちは、全身が、土器色。目は血走り、その上で。幻覚まで見て一日中向き続けて、私もああなるもんだと思っていたよ。あの患者たち何かやばそうだ。せいぜい気をつけて看病するんだね。それにしても、だ、君たちには病気に立ち向かう知恵と勇気があるんだね。素晴らしいよ。ぜひ私もここの仲間に入れてほしい。私にはわずかばかりだが、金属の加工に関する知識があって。うん。金属はありがたい。さあ、木の実も。で、実り。うわー、今日なんて素敵な日でしょう。なんだか私すごくお腹が空いて、食べても食べても満腹にならないし、お腹は減るのにお腹がどんどん膨らんでもうダメだと思っていた。辛いな、その病気もね。結構ずっと蔓延する病気や、ヘルコンドルと戦ってるんですね。あ、なんかノリンが寿司三昧してるわ。さあ、武器防具の知識、この2人が結構ありがたい。脇の下に挟んだ命の木の実、ありがとうございます。武器を開発したい。あ、ここであの武器が来るのかな。さあ、うん、ピカン。さあ、来た。お弓、こいつがね大事になってきますね最後。さあ、ゲンノマのじっちゃん、無事ようよ。恐ろしいことが起きてしまったの。わしの言葉を覚えているか。病と戦うことは死以上に辛く苦しいと。すまぬ、今このような話をしても仕方がないの。何、あの病気に心当たりはないのか。じゃぞ、ないと言えば嘘になってしまうの。お主も覚えておろう、我が弟子ウルスの名を。そう、あのおぞましい病の患者たちも口にしておったのじゃ。おそらくあの病の原因を作ったのは我が弟子ウルスであろうと思う。実はの浮上、ウルスは遺跡の奥地で今も生きておる。そこでの、お主にウルスの元へ行き、あの病について話を聞いてきてほしいのじゃ。あの地に行けるのはお主しかおらぬ。浮上、苦労をかけて悪いが頼まれてくれ。ウルスは今、固く心を閉ざしておる。わしのこの手紙を持ってウルスを訪ねるのじゃ。そう。というわけで今回はですね、キリがいいので一応この辺でやめとこうかなと思います。いやー、ちょっと無駄に最後一日寝ちゃいましたけど。あと15日ありますからね。ちょっと頑張って、急いでね、またやっていきたいと思います。残りチャレンジも1個ですね。31日以内にクリアして、リムルダラ編もクリアしていきましょう。お疲れ様でした。